あの足の裏の痛み、これこれが一番辛かった。これが一番痛かった。で昨日はね、あの今日寝る前はモスバーガー食べました。モスバーガー抜いて消毒しないと潰そうかな。水泡水ぶくれ治るためにできるものを潰さないで、潰さない方がいいの？あれ、いやこれ歩けないよ。ここ針ある？針で爪切りで潰す。あ、いらないねとかちょっとブロックしていきますね。ちょっとやめ、あやめちゃんありやす。ちょっとお風呂行くわ。で、あの靴と服全部やってくれました。ちなみに僕あのお風呂も入ってないんで、お風呂入らないと。あ、おはようああ、たーちゃんありやす。ああ、はいちゃんありやす。最後見てほしかったな。いやマジで頑張ったんだよ、最後。最後歩いてゴールしまして、やめてね、自転車とか、うん、感動してね、いっぱい来たいよ。涙が出ましたとかね、あと電話をしたいとかいっぱいいる。ヒゲも剃ってくるか。ヒゲも剃る。あ、キーちゃんありがとうございます。ヒゲも剃ろうかな。ヒゲいらないか。麦わら帽子って洗った？いや、洗えない。麦わら帽子ファブリーズは？ファブリーズを、麦わら帽子捨てたくないんだけど。帽子は？帽子はこれ。それやってくれない？麦わら俺の大事なサムネのやつ。なんかまいちゃんに会いたい人っているのかな。明日とつまちやろうかな。帰れ甘いね。ステッカーを持ってきたんだよ。ステッカーを持ってきたらしいから。田辺ありやす。あ、ね、ゆきちゃんのお母さんありやす。さ、いや、あの最後の後半にとつり来てくれた人いるじゃん。なんか手紙もらったんだけど、すごい入ってた。ふっ、それでホテル泊まることできました。すごい入ってた。ガチ恋とかじゃない、マダムだよ、マダム。金あるだろう。まあね、あるないわけじゃないけど。いつまで？明日までかな。ね、仲良くしてください。でですね、無事360キロ歩いたんで、もうヘタレとかやめてください。口だけとかヘタレとか、お前は何もできないとか、そういうことはあの今後やめてください。僕はあのやればできる男なんでね、はい、頑張れば何でもできる男です。0から1可能性は無限大の男なんでね、これからはバカにするのはやめてください。お願いします。たまにやるときはやるんで。あ、大花火や頑張る企画は、はい。いや、たいちゃんね、本当ゴールの前にも投げてるんだよ、たいちゃんね。でお出かけしてるんだもんね。ありがとうございます。すいません。あ、お名返上少しはできたんじゃないかなって。ケイちゃんもありがとうございます。ばかりにされるようなことしなければ。あの最後の最後の多分3キロぐらいね、もうアドレナリンが出てスピードが上がったんだよ。足の痛みも疲れも吹っ飛んだね。不思議な現象が起きた。最後早かったんだよ。これ見てる人わかんないと思うけど、体力も限界来てたんだけど、もう一気にモードに入っちゃったね。でゴールしたら歩けなくなっちゃった。もしもーし。配信中ですけど大丈夫です？大丈夫ですか？どうしました？どう、じゃあちょっと聞きましょうか。なぎしさんがいて、爆なぎし踊らされて寝ますって言って、何時に配信して投げますって感じで騙されて。リスナーさんですね。お疲れ様です。名古屋まで。 あ、はい、名古屋着いたんですか？到着おめでとうございます。 ありがとうございますずっと見てました。で飛びます、飛びます、投げます、投げますでどうしたの？投げます、投げますで、あの散々遊ばれて、
てもらえないし、あの延長代の無駄。まあその連絡取り合って配信つけるんで投げてくださいっていうのは僕やってないんですけど、あんま良くないんじゃないですかね。普通に配信して、はいはい、あのリスナーさん投げてくれるからと思うんですけど。ですよね、純粋ですよね、はい、ゼロワンさんはね。はい、そっちの方がいいんじゃないかなって。何時からやるから、その投げてとかだと、あそのアイテム目当てみたいになっちゃうんでね。ねえ、ババ扱いされるし、ババ扱いされたりね。投げ師さんにですか？あのクソババってもうモルに言われて。で、僕は何かできることあります？いや、あの配信してるんですけど、はい、ゼロワンさんにお話、彼氏が僕にお話をしたい。そうですね、前ね、あの人っていうか、あのしてたもの、付き人っていうか、あの案内に。はい、誰のですか？あ、定期係ですね。誰の？リスワンさんじゃない、ごめんなさい、ゼロワンさんの。うちの定期係？来た人。なんて人です？リッキーですね。え？定期係いた？みんななんかリッキーやってたって言ってましたね。あ、3日ぐらいですね、やってたの。3日ぐらい、それじゃお話にならないですね。で、なんです、彼氏が話、あの弟子になりたいとか言ってんですよ。うん、あのね、それまたアイテム目的でしょ？あ、違います違います。いやいや、その爆投げ師がどうのこうのって始まってね、はい、弟子になりたい、それアイテム目的でしょ、あなた。違いますね、ごめんなさい、言い方が間違えました、間違えました。じゃあ なんです、弟子になる。あのうちにはね、あの、はい、あのマリオっていうも弟子いるんで。ああ、そうなんですか、はい、すいません、なんか失礼なこと言ってしまって。マリオっているんで今、はい、何も大丈夫です、忙しいのにありがとうございました、うん、リスナーさん、リスナーさんってやり取りして、何時ぐらいに配信するから投げてってやり方やめた方がいいですよ。そうですよね、うん、分かりました。逆に言われて投げます？投げないですね。僕が8時から配信するから花火投げてくれないとか言われたら投げたくなります？ね、はい、投げたい人が投げるんですもんね。いいですか？はい、わかりました、はい、すいません、すいません、お忙しいのにお疲れ、はい、すいません、あのお疲れのところ、はい、はい、なんか最近多いんだよ、弟子に。ゆげつくんもね、ゆげつくんあれやす必死なのに、みんなに応援して、心配できないよ俺だって、ふわっと厳しいのに、ね、人の余裕ないですから。昨日、今日、日中仕事見れなかったけど、仕事だったらどこですね、気になって。ありがとうございます、皆さん。にさっさと歩けよじゃねえんだよ、バツさん。お疲れ様ぐらい言えないの？いつもアホは、アホしか言ってこないけど。いろんな出会いが確かにね。いやー、レアス、振り返ると、多くの人に支えられてね、コメントもそうだし、あのリュック持ってもらったり、トツの人とか、いやいい。なんで、あの今年で最後って言ってたんですけど、来年も歩きます。で、来年は違うところ歩きます。ちょっと大阪の関西の方歩きます。もう静岡とか名古屋はもう、いやいやいや、いいんですかね、フラちゃん。フラちゃんもありがとうございます。で、今月はちょっとナイスも最後まで頑張ります。あの1位になれなくてもね、最後までちゃんとやりきります。はい、なんで今日もちょっとよりやろうかなと思って、じゃあちょっと準備して、あの名古屋名物ちょっと食べてね、で、あのビール飲もうかなと思うんで、はい、ちょっとお風呂行ってきます。お風呂で、ちょっとお願いがあるんですけど、眉叩きほんとやめてね。俺もう自分のリスナーさえブロックしなきゃいけないからね、眉叩きされたら。
マジでやめてくださいね。ですごい老けたなって言われるんだけど、俺は老けても良かったと思ってる。ああね、ジジイさん、ジジイさんもね頑張ってるもんね最近。はい、うん、ああチャオさんありがとう。もうアイテムはね大丈夫なんで。いやマサさんね、マサも来たね。マサさん覚えてる？あの口が臭かった人、口が臭かった人、配信リック持ち来たでしょね。レジャーアイアンス覚えてる？ガムかました人、ちょっと頑張ってるかな配信。そう、佐藤さんに似てる人ね。口臭いっていうのも失礼だけど。あ、まやちゃんもありがとう。フルーツ、フルーツもねこの2位になっちゃってね。さ、うん、これ潰しちゃダメなのかな。え、前なの潰すね。前なの潰す、うん、どう潰したら、あ、水抜かないと歩けないんだよ、痛くて。潰せ、潰すとこ見たい、うん、潰れないな、爪切り。じゃあ針？針？やらしてくれよ、それ。何？はい、うわ、汁がピュッピュッ出た。はい、それ潰れた。配信で見せてよ、それ前に見たい。ピュッピュッ出た。いや、その大好き。見たいの？うん、見してよ。見たかった？見たかったでしょ、絶対。汁ピュッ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 出てるわ。右潰した。閲覧注意で。キモい人が